ということにはなってくるので、しっかりとこう前と後ろがつながっているっていうのは今日の良さだと思いますね。はい、その中山から佐野がターンする、伊藤、そして上村右足どう決まりました。上村周平右足でゴールを打ち抜きました。最高のゴールですね。ロアッソ熊本追加点。いやテンポのある攻撃でしたね。やっぱりこう枚数もかけてますし、まあ、それが流動的なので、はい、守備としてはつくのが難しいですね、まあ、ちょっとリフレッションがあったのかもしれないですけど、やっぱりこう魂の乗ったいいゴールだったと思いますね、はい、思い切り右足を振り抜きました上村周平。